始めていきたいと思います。まず最初にご登場いただくのはこの方々でございます。尾張名古屋忍者集団忍者隠密隊。2015年4月、伝説の忍者服部半蔵安永の妖術で蘇りし、尾張名古屋に結成された忍びの集団。名古屋を中心に全国各地であえて忍ばず活動を開始。本格的な剣術アクションやアクロバット、忍者秘伝の技の数々は見る者を魅了しています。本日の出陣の忍びは服部半蔵安永、服部半蔵正長、服部半蔵正重、くの市の前、半目のコナンの5人の選ばれし忍び。忍者を見せたい、いつだって本気の忍者ショーをご堪能あれ。ご登場いただきましょう。忍者を見せたいの皆様です。Hello everyone, we
ninja or missile. We'll show you special ninjutsu today. Please enjoy. Thank you. 大家好，我们是忍者隐蔽队，我们的表演是唯一的，请大家愉快的观赏，谢谢。啊，ありがとうございました。我々はこの終わり名古屋を中心に日の本そして世界の人々に忍びの技を日本の文化として知っていただくべく活動をする忍者チームでございます。今日はなたっぷり我々忍者の技の数々をご覧いただこうと存ずる。さあでは早速じゃが今日はとっておきのものからお見せしよう。忍者の武器というと、まあ、手裏剣であるとか鎖鎌とかな変わったものをとかくイメージしがちだが、当然我々は侍が使う武器は全て使いこなすことができる。我が名は服部半蔵正成、元は伊賀の忍びの出身者が、後は徳川十六神将の一人として侍として活躍した強者の一人。わしが得意としたのはこの槍槍術なんだな。そしてこちらにおわすは我らが棟梁初代服部半蔵康永。服部半蔵たくさんいるんじゃが、大元初代はこちら、そして皆が一番知っておる服部半蔵、それがわし二代目の半蔵正成のことじゃ。そしてわしの槍は日の本の槍なんじゃが、親父殿の槍はこれは明の国、今でいう中国の槍、謎多き忍びのもので、一説によれば中国で修行をしたとも言われる。そもそも素材からして違う。これだ、当然木でできておる。明の国の槍は竹でできておって、このようにしなる。使い方がだいぶ違うんだな。今日は特別にこの2つの違いも見ていただこうと思う。まずは日の本の槍じゃ。ではここでとっておき、年に一度しかやらない特別な役じゃ。やりたい槍、日の本の槍と民の槍の戦いをご覧に入れよう。言い忘れておったが、写真撮影動画撮影は一切お断りしておりません。大歓迎です。バシバシお取りくだされ。では参る。やりたい槍、次にお見せするのは、これもこの日のためにこしらえた新たな演目なんじゃ。我々ザ・忍者ショーと銘打ってな、年に大体4回ぐらいなんじゃが、単独の公演を行っておる。その際に披露する隠密外伝という芝居仕立ての演目があるんじゃが、普段は大体30分ぐらいの時間をそれに当てるんじゃが、今日はなギュッと短くして10分弱しかない芝居仕立ての演目、今からご覧いただこうと思う。わし服部半蔵正成が忍びの出身でありながら徳川十六神将にまで取り立てていただいた、そのきっかけとなった大事件がある。神君伊賀越えと呼ばれる徳川家康様人生最大のピンチ、
その際に活躍した忍びの者たちのお話だ。最後までご覧いただこう。隠密外伝短編、神伊賀越の巻。元正10年、本能寺にて織田信長様が謀反によりこの世を去ったその時、徳川家康様は服部半蔵親子と共に堺、現在の大阪におられました。正成よ、心して聞け。織田信長様が本能寺にて討たれた。この機に乗じて織田様と同盟関係にある我が殿家康様のお命を狙う輩が現れるは必定。わしは今すぐ伊賀の山中を抜け家康様を三河までお連れする。お主はわしの影武者となり、敵の忍び頭を別の峠へとおびき寄せ打ち果たせ。よいな。はっ、親父殿、お任せください。この正成、服部半蔵の名に恥じぬよう、その大役しかとお伝えもらいます。お主の働きに徳川の未来がかかっておる。頼んだぞ。かくして服部半蔵正成は父正内の影武者として偽の家康公を護衛し峠を越えるのでありました。イエス様、慣れない百姓姿での山歩き、さぞお疲れでしょう。ここらで少し休憩いたしましょう。こちらへ。やっと見つけた。貴様、服部半蔵だな。いかにも。ということは、そこにおる百姓姿が徳川家康か。その程度の変装で我らの目を欺けるとでも思うたか。家康様、お逃げください。逃がすな。おい、はっ。
この首を肝臓への手土産にしてくれる。小賢しい。ハリエ、大丈夫、二人でやろう。いや、僕がやる。バカ。親父殿のところには行かせない。さんじゃいかがであったか、楽しんでいただけたかと。さあ、ありがとう、ありがとう。さあ、では次にお見せするのはこの1回目最後の演舞となっておる。もう1回あるからな、今日もう一度ある。また2回目はちょっと演目変わるから楽しみにしといてくれ。次に最後に見てもらうのは我らの演舞日はまた昇るというのかな、晴れの日という2つあるんだが、これをなんと今回特別に合体させた美味しいとこ取りの一曲を用意した。これはな、お祭りじゃ、こうフェスティバルだからな、今日は祭りじゃぞ。みんな飛び一緒に手拍子をしたり声を出していただいて盛り上げていただきと存じまする。もう掛け声はな、その場のノリで大丈夫じゃ。こうハッハッとかよいしょとか言っとるからな。いつも金シャチ横丁では金シャチ横丁と言っとるから、今日は忍者フェスティバルじゃ、臨氷当社怪人烈祭前という風になるからな。もうここにおる皆なら九字護身法ぐらい知っておるじゃろ。一緒にやってくれ。また忍びの者たちの名前も分かっとったらぜひな、まさなり様とかな言ってもらうの大歓迎じゃからな。ぜひ恥ずかしがらずにやってみてくれ。さあ、それでは最後じゃ、共に楽しもう。日はまた昇るからの晴れの日祝宴。
地獄、時を超えれば令和の世、伊賀の忍びを束ねしておるよ。誰が呼んだか、鬼の半蔵、二代目服部半蔵正成。勘弁をこらん。千万両から太平軍、影となりて敵を撃つ。僕は親子三代使いしこる。バンスは初代服部半蔵安永。我ら影に生きる忍びの者、元来忍びが名になる。あえて忍ばせ申し上げる。我ら忍者を見せる。剣山皆様も朝からたくさん盛り上げてくれてありがとう。さあこの後の今日はな、忍者イベント目白押し。たくさんの忍者、そして武将の皆様、さらにな、アニメで有名なカモ忍者も来てくれるな。今日は一日たっぷり楽しんでってくれ。この後我々そこ、みんなから向かって左側ブースがあるな、登りが立っておる。そちらに行くからな。2月22日の単独公演、なんと徳川家康と服部半蔵忍者隊の皆様をゲストに迎えたスペシャルな忍者ショー90分じゃ。チケットお昼はもうな、あと5枚しかない。午後の分があと20枚なくなり次第終了だから、ぜひ来てくれ。あとカレンダーもな、残りちょっとだよ。持ってきた。今日でもうカレンダーの販売は終了となるから、ぜひあちらに声かけに来てくれ。忍者カード名刺だけでもいいからな、これタダじゃから、もらいに来てください。それでは本日は忍者フェスティバル2020、ゆっくりとお楽しみくださいませ。本日は誠にありがとうございました。ありがとうございました。忍者フェスティバル3、ありがとうございました。忍者オンビッツァイム皆様でございました。すごいでしょ。本当にですね、もう皆さんもね、どぎも抜かれたと思います。もう私もですね、横で見ていて、あ、こんなに人って、あ、人じゃない、忍者って飛べるんだと思いながらですね、私も驚いておりました。ではね、改めてご登場いただきたいと思います。忍者お見舞いの皆様でございます。どうぞお越しください。今忍んでるのかな。あれ来てくれないかな。ちょっと、あ、よかったよかった。ありがとうございます。ようこそお越しくださいました。どうぞどうぞこちらのマイクをお持ちいただいてですね、いや本当に素晴らしい演舞ありがとうございました。はいはい、やったじゃあ。疑問なんですけど、服部半蔵って呼んじゃうと3人出てくることになるんですか。いや、服部半蔵というのはな、はい、実は名字みたいなもんで、はい、私は服部半蔵安永といって初代の服部半蔵、そして皆さんが有名な、うん、服部半蔵で知られる服部半蔵正成は、はい、2代目徳川家康様に伝えたですな、はい、武将じゃ。あ、そっか、名字がじゃ服部半蔵で、その後につくのが名前ってことなんですね。そうじゃな、記録では12代服部半蔵まで残っており、戊辰戦争で鉄砲隊で戦っておるな。あ、そうなんです、ね、しっかりとした史実もあるということなんですね。ちなみにですね、忍者服部くんっているじゃないですか。あれもね、当然皆様がルーツになったと思うんですけども、あれはどなたをモチーフとかっていうのはあるんですか。あれ、服部勘蔵じゃからな。服部勘蔵と弟か妹か、あれオレンジの声じゃろ、あれ服部心臓じゃからな。わしらのパクリじゃん。あ、そういうことなんですね。じゃあ、服部、まあ、勘蔵くん、服部勘蔵くん、勘蔵くん、忍者服部くんっていうのはじゃあちょっと違うわけなんですね。だいぶ違うの、手裏剣をこうやってチャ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 って投げる嘘を広めたのは勘蔵くんの仕業じゃからな。そういうことなんですね。まあ、あとでまたな、みんな教わるじゃろ。手裏剣は1枚ずつ縦に投げる。覚えて帰ってくれ。ぜひともですね、今日その手裏剣をね、体験できるコーナーも後ろにございますので、なかなかできませんよ、手裏剣なんてね、飛ばすことできないと思いますので、ぜひともね、やっていただきたいと思いますけども、さあ、2月の22日に、はい、23ですか、ね、23、先ほど間違えました、23でございます。私が間違
やつだからつい忍者の日にしたくなってしまったな。忍忍忍なのかなと思ったら忍あいにく忍忍忍忍者の日忍忍者の日忍忍者の日にイベントどちらで行われるの。はい、愛知県名古屋市の港区にありますイオンモール港というね、あの茶屋の方じゃなくてイオンモール港、明るい廃墟の評判のやめてください、 AC さんの方ですね。はい、あちらでですね EM スタジオというもともとボイランドメンさんが使ってた立派なライブハウスがあります、はい、そちらをお借りしましての90分間の忍者ショーとなっております。思い立って今日行っていただいた演舞が15分くらいでしたけども、はい、それが90分やるんですか。その通りです。皆さん大丈夫ですか。大丈夫じゃないですそうですよね、まあ、あのハーハー言いながら全力でやります。でもやっぱりね忍者の良さというのを知っていただくために皆さんここで活動されているわけじゃないですか、はい、これからもですね、今日ね小さい忍者もね忍者候補がいっぱいいるじゃないですか。ぜひとも一人でも多くの皆さんがですね忍者になりたいよっていうね人が増えるといいですよね。はい、ね、ぜひともね皆さんもねこれから応援していただきたいと思います。さあどうぞどうぞ。一つみんなに問いたい、はい、今日ここに集まってるからには忍者のことをすごく愛してると思う。なので忍者のこと愛してるかと言ったら愛してると答えてくれ。やばいぞ、みんなも忍者のこと愛してるか。愛してる。愛してるか。愛してる。忍者のこと愛してるか。愛してる。ありがとうさん、じゃあ一日楽しんでいてください。ありがとうございます。みんな終了じゃありませんからね。始めたことなんかね、怪しまないでくださいね。こういったイベントでございますからね。ありがとうございます。さあ、というわけでですね、忍者隠密隊の皆さんも今日で一日頑張っていただきたいと思いますので、しっかりと忍者の皆さん広めてください。忍者隠密隊の皆様でございました。ありがとうございます。ありがとう。じゃあ、一日楽しんでいたら忍者のこと愛してくれよ。ありがとうございます。愛してるなんてね。いいじゃないですか。もうね、ぜひともね、忍者のこと愛していただきたいと思います。もうね、私もですね、もちろん愛しておりますよ。さあ、そんなですね、今日はね、忍者のフェスティバルでございますから、